で、ちょっとさ、まとめを言うとさ、ね。要はとにかく、虎の子くんにさ、七の仕組みをさ、ちょっと説明させてやってよ。そうですね。うん。それ今時の七っていう言葉じゃなくて、なんか、ちょっと違う言葉する。上滑りやもんね、もうね。今時という。あの、なんて言ったらいいかな。古臭くないっていうイメージで、今時っていう言葉を使ったよね、私ね。でもなんかそうじゃなくてさ、もっとこう、あの、ハートフルっていうか、あったかい場所で、ホットステーションみたいなやつをこう出したいな、みたいな。だってもうみんなさ、今、多分、心がすさんどうと思っちゃう。思わん？なんか、寂しいというか、なんかもうこう、なんか全部もう、昔のいい感じの焦点みたいなのを求めてない？ちょっともう、ちょっとなんかこう。話せるところみたいな。うん。もうその場限りそこだけで話して、もうそれでみたいな。で、特に女性はね、話をしてこう聞いてもらったら、それでスッキリして、うんとかいうのもやっぱり、あるじゃんね。動物学的上にね。でも男も男同士で、グルーミングって言うけど、男同士でちょっと話して、それで話すことでちょっとこう、なったらない？だから一人だけで解決。話したことで解決はせんとよ。けどなんかこう、ほら、その、これも、機械とやりとりや。で、なんていうかな。各家族か、もしくはお一人様。みんな結構、人肌じゃなくなりようとこがあるじゃない？で、それが、あの、そうね。まず、めんどくさい付き合いもあるかもしれない。じゃなくて、今、かなりそれがなくなってきとうけんさ。大型店舗でふーっと買って、ハピってパッていうやつやろ？っていうものもいいけど、特にこういうのとかいうのは、人が使用権こそいいことがあったりするんじゃないかなと思ったりはしてるよね。うん、打ち込み制度ってなんか分割での返済もできるみたいに歌ったら。ああいう、あの、分割返済可能ですっていうことね。普通なんかおいかつのイメージあるんですよね。だけどそれで自分の虎の子を失わんで済むわけ。もう仕組みとは知らないです。うん。それと、除湿しとったり、エアコンがついとったりするから、シーズンオフのものとかいうのは自分の家に置いとくよりも保管状況がいいよね。っていうこともある。それとあとセキュリティの面もある。ちょっとそこら辺が安心安全とか。うん、気軽な貸金庫、貸倉庫があるっていう、うん。で、それで、そういう保管とかなんかの、あの、金額も全部含まれておけん。あと、どうかしたら、盗まれたとするよね。で、ちゃんと被害届の出し方がきれいに明確やった場合、それとちょうど合致したら、質屋は申告する義務があるから、その質屋さんからその商品が見つかったということがあるんですよ。そしたらほら、商品出てきますよね。うん。そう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 。ちゃんと盗難届の出し方が明確であればね。1000円単位から打ち金ができます。当月までのお利息を入れていただいた上でね、利息を入れて元金には入れられません。それは当然。利息はこれって今載ってますか？書いてない。書けない。書けないってことはないけど、まず一番そこ気になるわけ。いや、それがね、それを上げてしまったらさ、金利競争みたいになっていくっちゃ。うん。うん、っていうようなところが出てくると、で、それはちょっとね、首絞め合うことになるっちゃ。そうやって業界的にそうかなと思ってた。出してると思う。いや、出してないと思う。うん、出してないと思う。いや、ダメってことはないっちゃけど、
がないっちゃけど、出した方がいい。出した方がいいと。行くまでそれがわからないっていうことですね。うん、やっぱり価格表っていうのは、まあ、特にネット合わないんだったら価格表っていうのは。その中華人のタブーならやめた方がいいですよね。いや、タブーじゃないっちゃけど、そうやね。知らないですよね。なんかそう。で、アコムは 18% とかも目指してるけど、質屋さんはっていうのは全くわかんないですよね。うん。今利息が1ヶ月でいくなって聞いて、あ、そのぐらいなのかな。なのに出すのでもいい。あのね、これね、一応ね、福岡ではこういう取り決めになってます。でもこれって本当にいかんじゃんね。その、そう、カルテルとかなんとかみたいになるじゃん。その、要するに、決めてしまうっていうのは。でも、一応、質屋営業法ではね、月に、あの、9%。あの質屋営業法では一応決まってます。そして期限は3ヶ月。だけどよく年利で、年利何パーセントみたいな言い方するけど、年利じゃないっちゃ。3ヶ月で期限切れるっちゃ。3ヶ月でもなかった。そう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 。サーバル3計算。あ、ほんと？わかった。あ、ありがとう。まあ。じゃあ、ゆるキャラが、質屋の業界のことを説明するっていう形で最高 9% ぐらい説明するとか。で、春町では月 8%。で、かさばり物に関して9% いただいてますと。まあ、その載せたくなければ商品によって変わります、ね。はいはい。いやいや、載せていいよ。載せていいよ。それだけ。春町ではっていうことでいいと思う。で、3万円を超える部分に対して 5%。あ、あの、あ、かさばりも、はい、それは 9%。でも、ほとんど 9% 取り入らんちゃう、今、実は。うん。まあ、忘れてきてないですね。うん。ほとんどで。で、3万円以上の。3万円超える部分、3万円以上じゃなくて、3万円超える部分に対して 5%。超える。うん、そして、あれ持ってきて、あれ持ってきて、あの、一番高いやつ。そうそうそう。だったら、そう。あの、あそこ、そこそこ。で、一番高くなると、今度は安くな、金額貼ると、あれになっていく。100万超えたら、でも書いていいですよ。じゃあ、やっぱ書きましょう。100万円超えたら、そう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 。それでね、これもあるんだけど、例えばさ、全部合わせて100万超えるとするやん。そしたら100万で借りる、使った方が、ものすごい安くつくわけよ。だけど、今度は、例えば、こう、これで全部で100万とするよね。で、またちょっと、これだけ先に出したいって言われたときは、一遍出した形を取って預かり直すのけ、そこ、複利になるよね。それやったら、もともと別々に入れとった方が得だったかもしれないっていう場合があるんで、その時はさっぱ説明します。うん、結構ほら、こんななって複雑になるわけよ。ケースバイケースでいっぱいあるわけだ。なので、書きづらいけど、まあ、うん。まあ、大枠として、あとは、まあ、商品によったり、ケースによって変わりますぐらいの感じですね。実際。というかね、でもね、お客様にとって一番有利な話をするときは、こうやって。うん。次は、まあ、まず、内金をおすすめします。ね。虎の子ちゃんはおすすめしますね。うん。すると、高い査定をしますが、ね。必要な金額だけにしてください。利息つきますから、みたいな。だから、無理な貸し付け、虎の子ちゃんは無理な貸し付けはさせ、しません、みたいな。5万円の借りれる商品を貸して、で、1万円でいいです。やっぱ今は1万円しかいらないから、1万円で借りる。だって、利息、そんなさ、だって、1万、じゃあ、例えばよ、
ネックレスとかブレスレットとか、一番安かった頃から比べたら 3.5 倍に上がっとるわけよね。そしたら昔やったら1万円しか出ないものが3万円になっとるわけやない。とか、昔やったら3万円やったものが、まあどうかしたら10万いる。でも10万いらんやない。その、必要な金額だけにしとかれた方がいいですよって話。うん、ただ貸しゃいいと思うんじゃないけ、うん。そら、たくさん貸してね、利息をばっこもらっちゃうぐらいの商売やったら、そら、そう言うよね。でも、いらんかったら買い取るやん、そしたら。じゃなくて、手放したくない。一時的に用立てたいけん。あ、あのね、例えば、建築業。注文もらって、材料も先に買っといて、お金が入るのって出来上がってからやろ。ただその時、親父さんってさ、そういう商売しましょうです。日当を払わね、顔面が。そんな時に必要やったりするとよ。うん。あ、それって、あの、工事の道具とか、ドリルとか。いや、それは仕事や。だけど、ロレックスとか、そんな時のために買っておんしゃうわけ。うん。っていうことよ。あの、自分一人じゃ建てられんよね。そんななんかとかって。ただ、そういう親父さんってなんで、お金、あの、ゆとりができたときにもっとしなかった。いざというときに、あの、有無を言わさず、ここからお金を借りたいけって。あれ、出来上がってからじゃないとお金がおりんめえが。しかも、なかなかポンと払えんじゃねえんめえが。それがさ、立ててつく仕事したのはしたわって、なかなかお金がおりんとよって。いう話よ。うん。まさにお客さんのところになってます。すごい。持ってきて、もう1枚でいい。ということ。だけど、うちはね、今の時点でこのコンディションやったら、はい、20万、いやいやいらん、3万、5万で、2万で。うん、で、それは、あの時さ、借りときよかったっていうことで、貸し増しもありますよ。だけど、うちはいくらいるとですかとは言わんと。もう、今、この時点でいくら出ますっていうのをポンって手ですよ。お客さんの方が自分、貸し値はお客様に決めていただきますっていうキャッチフレーズのお店がありますよ。あの、長崎にね。そういう、それはそういう意味で言うじゃん。いくら借りたいかお客さんの方から言ってくださいって、お客様は決めてくださいっていうのはそういう意味。いや、だからなんか、それこそまさになんか預けるっていう感覚で、こちらは預かるっていう感覚ですよね。だけど、その10日じゃないけど、そのまあ、20万円の価値はあるけど、1万円でいいよね。でね、あとさ、もう一つほら、あのアドなんとか賞に輝いたっていう、あの、あれ。あれがまさに虎の子よね。そうです。それぞれの虎の子があるっちゃ。あれ、何だっけ、あれでしょ、あの CM でしょ、うん、動画で出てくるっちゃあれもいいヒントになるよね。リサイクル、あ、売っちゃう場合はリサイクルショップで高く買い取るんですよね。うんうん、びっくりするみたい。だから選択肢として、いや、だから比べてほしいと、もうそれは、いや、でもそれってさ、なんかさ、リサイクルさんはリサイクルさんで一生懸命頑張りましたっていうのにさ、あんまりそれは言うのはね、弱いもんいじめなわけよ。口から言いました。だって考えてみて、そのリサイクルだけで食べようしたとよ。当然、査定で安いに決まってんやな。つまり、その分析力ある人は質屋さんを利用しましょうった。それは知らないですよ、ね。いや、僕も、どこで売れるかどうかっていうのは、気になるというか、調べますけど。でも、調べるやろ、調べるよ。何件か調べるやん。そのうちに、春町も選択肢入れてって話だ、私からしたら。ゆるキャラも、あの、虎の子もいるよ、みたいな。まさか質屋の子が高く買うとは思わなかったっす。だったっていう。どんな思ってると思う。言うとく。でもそれをさ、質屋の方が高いですっていうのは質屋の方から言わんちゃんね。比べてもらったら分かってもらえるところやけんさ。あんま品がないことしたくないじゃんね。こうやって買い取り価格を日本一で比べてくださいでいいよけどね。これがかなりやらしいってけど。まあそれは視野の中で聞いてる。いや、ていうか、いや、じゃあ、そういうこと、いや。18金を買い取るお店の中では、うち日本一ですから。うん、できっかけがね、これがね、わかりやすいと思ったわけ、私。うん。しのごの言わず。だそのことから、比べてもらうことを覚えてもらいたい。いや、だってさ、引っ越しの費用とか、なんかとにかく業者さん、あ、まあ、今回も太陽光発電うち入れたけど、やっぱ 3社ぐらい比べるよね。で、何を選ぶかって言ったら、やっぱり、これは長いお付き合いするよね。だここの業者と長く続き合いたいなっていう業者はやっぱ選んだよね。その品物の品質もそうやけど。でも、わからんよね。使ってみればわからんよね、こんなんね。でも、比べないかんじゃないと、結局は。その選択肢の中に、のがちょっとその、まあ、まあここに来ないといけないとか、いろいろハードルがありすぎると思うんですよね。
いやでも、その手間暇かけないやろ。だって、じゃあ自分がよ、例えば、社員ちょっとじゃないや、例えばじゃあゲーマー屋さんとかだったら、今、評価買い取り中のやつとか、チラシの中にダーッとそれ出てるから、はいはい、それでまあ。だけど、でもそれってさ、検索すれば分かるものやね。でも、答え下がるのはどうしたらいいと思うじゃん。答え下がる。答え下がる。だからやっぱその人は足運んでもらうのしょうがない。まあ、でもあれですよね、その宅配買取みたいな感じじゃないですか。はいはい。送ってきちゃう、送ってきちゃう。送ってきちゃう。600万ぐらい買ってるって。あと600万も送ってから、600万円相当の金やら送ってから、私が信用するにも程があるよと、逆に、私びっくりしよう。私だったら絶対来ないよ。送りにしようと思うね。びっくりしよう。振り込んだけど。うん、なんか、いっぺんに振り込めんかったけどね。ほら、なんか金額になんか、あれだった。制限だった。OK。比べることが分かっておっしゃる人は、比べてくれようしたいよ。リサイクルに関して。例えば、うん、いやまあ、究極っていう話で言えば、まあ、例えば学生の時とか、中学、高校、大学のゲーム買って、次のゲーム買うゲーム売るじゃないですか。あなたがいらなくて売るものはゲームだよね。だから、まあ、もっとゲームですよね。ああ、そうか、そうか。で、じゃあ、聞かないで今来る人って、まあ、形以上っていうか、100% そうですよね。いや、てか、18禁の店やけどね。18禁。子供はだってダメだ。ダメです。買い物はいいけど、18、だってうちは18歳以上じゃないとダメじゃん。保護者の女が。ああ、それだけ、そうよ。だから保護者が一緒に。でも、あのね、子供が最品物じゃないじゃん、私たちは基本的に扱いを持って。うんうんうん。で、子供持ってきたら、当金疑わないかって、また。ものによっちゃ。一応買いやすいのは買える。ああ、そんなのはね。そんなのはね。うん。本当に売り出そうなって話なの、誰にもらったとねるだから、もう説教が始まるみたいなさ。まあ、そんなの持ってたんですよ。ね。ね。とかもらってばっかりやろ。ね。子供売りに行きたい、買いやろ。じゃない大事にしなさい、ものは。みたいな。うん、仕事なんか変な話になっていけばね。でも実際そうじゃない？いや、でも僕のゲームは、うん、もうそれ、買って売って買って売って売って売って、うん、それはもうゲーム屋でしたらいいよ、うん、住み分けもうゲーム屋でいいですよ、うん、でそうね売ってしまうことを例えばさそうやねそこの家をもう誰かに貸さない関係にきれいに片付けてしまわないかんやないだから本当は別に手放したいわけじゃないんじゃけどね売らないかんってそんな時よねとかも整理せないかんわけよ、うんとかまあ、なけなしのお小遣いでさ、そのゲームにも飽きたり、次のゲームをしたら、やっぱね、そうせないからね。その気持ちはよくわかるよ。その気持ちはよ。それで、ね、少しでも高いところに売りたい。それはよくわかるよ。うん、そうよ。全面を否定せんって。うん、だって少しでも高いところに。もちろんです。それで、父親さんの怖いイメージがある。いやまあそのいやまあ子供だったりする。ああ。これですね。これが出ないんですけど。あこっちじゃあこっちでしたよ。ここでも声音で選んでも雰囲気上がるじゃんね。それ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 これアドなんとかショーが特訓した後 ACC ってどうする、うん、優秀あの賞に輝いてる、うん、あのね七蔵の中に入っとその七草たち彼らが会話するという擬人がしておったよねそれで若いお兄ちゃんはエレキのギターやったんちゃうだから古いカメラのおじさんやったり
着物屋さんやった。みんな。で、みんなね、あの、預けた人が、要するに自分の、まあ、ご主人様というか、あの、まっとう状態だよ。で、みんなね、明るい顔になるっちゃ。来たら、はっって。もう、見捨てられるかもしれないっていう心細い顔をしとったみんな。っていうこの感じでこうずっとこうずっと会話とかもこうありよってさ、なんかほらちょうどこう舞台のちっちゃなシアターとかのこうこじんまりしたあの舞台とかであるような話よね。なんかあの三軒茶屋とかのなんかなんとかみたいなの、あの大広間ではなく、あのちっちゃな舞台、なんかもう汗のなんか呼吸まで聞こえるぐらいの狭いあの舞台とかでありようような感じのあの芝居っぽいあれやけど、一本一本がまあ繋がっていって最後のあれ、こうストーリーになってるけどね。でこの距離感がさ、あのカウンターの距離感に似ておらなきゃすっちゃう、なかなか言われると思うじゃんね、これ。そんなのがなんかこう、あったかさがね、伝わったらいいなと思うけど、今回のホームページだし。あったかさ。あ、それとあなたが言うその理論も、やっぱり知りたいその利息のこととかなんかも、こうずっと、虎の子くんが説明してるみたいな。ページがちょっと欲しいよね。うん、せっかく買えるんならね。うん、どちらかっていうと、こっちの方が全面的にその、お預かりするっていうのが、CM 的に書かれてるんですね。ここは買います、みたいな、うん、いやそれでね、時代の流れはそうなのかなと思いよったわけ、私も。だけど、そうじゃなくて、質屋って、やっぱ、人様の大事なものを預かって、お客様に戻したいと思ったわけよ。で、いらないっていうものを買い取るよっていうことやけ、私はサブメニューと、サイドメニューと思ったわけよ。メインは虎の子なんよ。高山市はでも違うんですよ。は買い取って売るって。いや、分からん。いや、だって、いとこが社長やけど、あれ俺納得できてないじゃんねって言いながらしゅ、その売上比率ってですね、やっぱ全国でも一番のトップぐらい目立ってる。でもうちの今回うちのうちが私の決算書見て、はあすごいって言ってくれて、虎の子を大事にしとった。ほんま、おじがすごいって言ってくれて、うん。それは違うんですね。いやだけどそれは買い取りばっかりしたら、それはリサイクルショップやろうね。だって必要やろ。必要は父を大事にしなきゃいけないと。っていうのでね、あっ、虎の子来たって感じだった、私からしたら。あの、キャラクターがだって、分かってもらえば分かってもらえるほど、あのね、これからはね、高度成長期じゃないと、物を大事にする時代なんよ。っていうことも啓蒙したいと、私。それで成り立っとう店だったら、別に規模の大小に関わらず、あの、それで成り立っとけばいいと、うちは。っていう感じ。だって大型店でガンガンガンってやるのがいいとは限らんやろ、どげん、うん、合言葉はハッピーハピネス春町。利用してもらった人がハッピーになるやり方をしたいわけ。そのために、うち金やないやろうか、こうやないかな、かなと考えるわけだ。うん、っていう感じかな。でね、うん、そうでもなんでもなく、あの、西之助銀行の粕屋支店の店長決済で、その、自分が貸したいお店、貸したい会社にその権限があるというので、一応過去最低の低金利で貸してくれたという。あ、春町さんに貸したいって。こんなことばっかり熱く言った。で、それで、貸金業には融資しないんですよ、銀行は。それだけ買い取りと販売実績がちゃんと出てるから、貸してくれたんですよ。そう、しないです。だって同じ種類。そう。でなくて、それだけ買い取って、まあ、業者さんで言ったよね。その高がものすごく大きいけん、そういう意味で評価されて貸し。いや、だけど、そうよ。中身は買い取りももちろんあるっちゃけど、うち七大事、七夜なんよ、本当は。ただ、世の中のニーズに、なんていうかな。昔ながらのおじさんはさ、カルフォルニアロールなんか、そんな邪道もなもん作れねえよっていうわけじゃないよ。カルフォルニアロールが欲しいの？あ、わかった。カルフォルニアロール作るよって言うだけ。いらないの？あ、売りたいな。じゃあ買い取るよって。だけど本当は物を大事にして欲しいよって話なんですよ。皆さん、私の説明下手。いや、まあその通りですよ。だから、良かですよね。その買い取りっていうのはですね。うち、
からしてる、うん、だけど、いらないから売りたいっていう人のニーズには応えるよ、もちろん、うんうん、でもそればっかりじゃないよって話だ、持っとった方がいいんじゃないってさっき一番最初に言ったよ、そうですね、実際そうなんよ、でも本当に、うん、まあ、ゲームのソフトはやっぱ確かにどんどん新しくなってて新しいも欲しいけん、それはもう特価控えっていうのは分からなくはない、けど私たちの商品は消費財じゃないって、財産だ、プチ財産な、資産の方ない、だけ手放してほしくない、仮想はない、お金があったら機械類とか買っちゃうんだよね。何機械類です。パソコン買ったり、はいはい、そういうのが好きな、うん。でもさ、そのオーディオもすぐ売ろうと思わんねえもん。そう。で、そしかもまあその、そういうものってすぐ価値がなくなるじゃないですか。買って。売るっていう発想はあんまりないし。うん、もうそう、目減りするからね。っていう気持ちで買ってないし。うん、で、まあ。そのバッグ高いの買うとかいう発想もないし、そうね、だけどさ、なかなか時計はロマンがない、でも時計は、時計も僕も時計を買おうと、うん、ちょっと結婚する前にかなり時計買うと思って盛り上がったんですよ、うん、ちょっと盛り上がったんですけど、その時ちょうど婚約指輪を買う時だったんですよ。で、それって僕が欲しいやつは婚約指輪より高かったんで、それ買ったら壊されるだろうなるほどね、買えなかったんですよ。ということでさ、姫事というのがあるわけですよ、ね。奥さんに内緒のもの、旦那さんに内緒のものがあったりするんですよ。入院する、引き出しの中とかちょっと待ってな、ちょっとここに安くて預かっとくわけよ。姫ごとない。今、買い物もするよね。ああ、さっきの電話それやったって。で、その時にさ、本音でいいものが安く売れる相談相手ってよくない？そう。私はね、みんな結婚して。住宅ローンだとか、教育ローンだとか、生活するのに結構大変やったりするやん。でも、おしゃれであってほしいなと思っておけ、あの売り場があるみたい。この価格だったら、ちょっと、あれ全然ただ見てるだけだけど、あら、これ現実味を帯びとうね、みたいな。そんな売り場。で、その時に本当の本音を話してくれる。欠点まで、このその時計の欠点まで教えてくれる。こういう使い方した方が、いい価値だ、あの、あれで保ってるよっていうのが教えてくれる町の質屋さん、魅力的に感じてもらえたら嬉しいなと思いますよね。売る方の販売の方に関しては。あのね、この店ってね、若い時には分からんちゃうね。私もよそ分からんかった。この年になって分かってきだしたけど。うん。のものが分かるようになったらね。そうですね。うん。ってやっぱ、年取らないと分からないですよね。うん。そう。消費財ではない価値のあるものを扱うのが私たち。だって質を問う店やもんね。質屋やもんね。うん。若い時って時間が経つのが時間がかかるので、今使えればいいものしか買わない。で、僕はですね。この年になってきたらすぐ5年とか10年とかたってしまう。ってことは、ってことは、うん、そう。ってことになるでしょ、うん、ただまあ、いろんな人がいるけどね、いっぱいコレクター数をたくさん持っとった方がいい人もおるかもしれんけど、それじゃなくて、ね、食べ物もそうやけど、いいものちょこっとでよくなっていくや。でーって食べるんじゃなくて、もうただお腹すいとうの満腹になるためにも、量より必要だったりとかありますよね。でも、だんだん、ね、ちょこっとでよくなる。自分のこう欲求を満たしてくれる、いいものをちょこっとで言う。で、言うんだろうになってきたときにね、手放したくないやろって話した。で、まあ、人生いろんなことがあるやない。ね。そしたらその時に、そういう業種の人とかやったら、やっぱり、有無を言わさず、自分の給料は別としても、すぐ人に払わないかん。
立場のおやすさんだとか言ったりするやろ、当然よ。ただ、そのお金の資金繰りも、とか、今度はじゃあ、その奥さんもそうだよ、ね。人にいろいろ相談したくないけん、うちに来ちゃったよ。黙って、男は黙ってじゃないけど、もうほら、もうそれで、さっと、融資が受けられるわけね。そんなん、いろいろ言いたくないくさ、あるくさ、もうくたびれ上がっとろうもん、もうお金を資金繰りしてくるだけでも、じゃないっていう人のためにあると。ただその人たちはいらん件でどのように買い取ったら、もう物がないとよ。恐ろしい話じゃない、買い取りって。どう思う？闇金に走ってさ。よくないやん。サラ金規制法ができてしまってね、2年前。ってことは、借りられない人がいっぱい出てきたよね。受け皿がないって、だけ物を持っとってもらいたいと。それでね、もっともっと金利が安くなっても成り立つ商売であれば、それ一番いいと思っとるよ。うん。それいいと思っとる。それ一番理想。私でもそう思っとる。うん。もう、いつもよ、この、これも一年に一度こうやってあるけどさ、うん。それはそれで成り立つんやったら、もうそうしたいよ。うん。本当はね。インフラとして本当は成り立つの。でもね、それはそれこそ、うん、国の救済みたいになっていくとかな。わからんけど。特にさ、ここ最高っちゃろ？生活保護のやつ、ね、でも、生活保護に申請するぐらいやったら、自分の持ち物で、決め事で済ます人とかまだ良くない。今、究極の話しようけど。そっちの方がまだ、ね。白旗振ってないやろ。うん。じゃない？もう生活保護もらうぐらいだったら、もう餓死して死にたいみたいな感じ。それで物持っとってもらったら、成り立つよ、それで。ほんとこう、フェアな貸し借りなんよ。うん。まだ最後の最終修正、最終兵器じゃない。うん、まだね。闇金に行かん方が、闇金から借りないでって言いたいな、どっちかって。リサイクルショップと、リサイクルショップとしてが比べられる分は、まだまだ浅瀬ないよね。うん。うん。ディープな話じゃないっちゃ。うん。私はもう闇金から借りるのやめてって言いたいと。もう終わりやけんって。うん。よろしくお伝えください。あ、はい。ちょっとだね。それでリサイクルショップと比べられることとかもあんまり意識してない。私とか。もうだけどそれはもう浅瀬やもん。うん、それはどう言い返させます。やろ？難しい話になってきたよね。いや、だけとにかくさ、虎の子くんを、虎の子ちゃんを使って、七の仕組みを、僕はこんな風に理解したんですけど、こんなんでいいでしょうかみたいな、手書きみたいなのでもいいけんさ、ちょっと送ってくれる？だって、いっぺん作ってもらってから、そういえばやり直すと大変で、こう、だから、自分はこう理解してますと。だから私がまたこうやけんみたいな感じで、作っていくみたいに。したらどうかね。ね。いや、ありがとう。なんか、だんだんもっともっといいものができ始めたよね。うん。だって、業種が理解しとかんと、ホームページ作れんもんね。この仕事ね。私たちのことちょっと特別やん、これ。売り買いだけじゃない部分があるけどね。いろんなものが盛りだくさんですけど、いいでしょうか。はい、すみません。それでとにかく、ブログ、あ、一つだけを、あれしたいって言ったね。しかし、他のブログのバックアップ取ります。本当はね、バックアップ取るのね。取りますよね。うん。うん、それをしとってもらうと助かるね。やっぱしとってもらえばだから、私がそんな費用持ってないからね。いざという時のために。多分全部一括でダウンロードするソフトとか。なるほど。それは、で、ただそう、ちょっとそるところ、一つはワールドプレスを入れる。あ、入れる。それで、ウィルネットさんが今までの価格のままでワールドプレスを入れれるっていうのを聞いたけん、ちょっとそれでこう、
ませんというかね。それかもういい？ Facebook ページのノートとかにずっとしておけばいい。けど、そこは Facebook に入った人じゃないと見れんだよね。ってことはやっぱそれをして、それを一つしていかないからね。なんかワードプレスにして。あ、一つだけよ。一つのブログ。私が書く。で、バックヤードブログだけはそれにする。これは同じドメインの中に。で、もうそれ慣れていきます、私も。ずっと。そうですね、もうだけ。消されないためのブログ。まあ、これまでですね。ほんとアイコン、これ別にアイコンじゃなくてもいいけどね、それも一部で一部ね、もうこんなの、こんなのは今言ったやつ、そのまま、うんうん、ただまあ、できます、買います、歩きますみたいなのの、虎の子が説明をしてくれてるところっていうのはちょっと充実させたいですね、うん、もう一つ、うん、消されないためのです、あ、そういう方がいい、それ、いや違います、ワードプレスって、そんなホームページも作れる、ああ。で、その。ワードプレスで作るじゃん。例えば、全部をワードプレスで作る。で、ワードプレスの中にブログってたくさん作る。なので、まあ、今全部ブログ。ただ、いつでも欲しい。ブログと同じ感覚。そこからめっちゃ変わります。そこでも。構成をガッと変わる形はなるかって、うん、いっぱいあるね、課題がね、大丈夫で、今私が言おうことを実現しようと思ったらどうなると、いや、どうなるかな、でもやっぱページ的には大丈夫ですよ、ね、あの原画からして出ていけ、うん、あ、こっちって住んでるわけじゃない、うん、あの、母の自宅とか、あ、そう、で、おばあちゃんのお家だから、姪っ子たちがまだ小さいけんね、あの、ここのまま残しときたいなと思って、クラブハウスみたいにして、彼女たちが、あの、だって横浜とかやけん、ほら、帰ってきた時の泊まる場所なんよ、彼女たちの。あの、うちの妹たち一家の。だけん、そのままにしときたいなと、うん。で、奥で話すこともできるけど、ここで話した方がなんか、現場が伝わるやない。だけど、いつも、いつもここに人に来てもらえてるよね。なんか、とりあえずなんか作ってもらってきて。いや、てか、意外とそう言いながら結構いいもん作ってくれるけどね。今回は難しい。今回難しいこと言って。やっとちょっと真骨頂出してきたところやね。というか、理解してもらうのにさ、時間かかるっちゃね、この仕事って。いや、だって、本家本元っていうか、大手が買い取りやる言うぐらいだけど、違うんだけどね、と思ってたわけよ、私からしたら。で、別にさ、大手になること、大きくなることが目的やないやね。お客様の充実度を測ることの方が大事じゃない、あの、あれだ、あれだ。GNP ではなく、国民総生産ではなく、国民幸福度を上げる。お客様の幸福度を上げるっちゃ。そっちに行きたいな。定まったんよ。私の中でも定まったんよ。ごめん、定まってなかったと。うん。だって大手の真似するもんね、普通は。うまく生きようとこの真似せん。けど、オリジナル出さない感じだよね。で、私は、利用していただく方、それ、うちのスタッフもそうやけど、幸福度を上げたいわけよ。だけ合言葉はハッピーハピネス春町やけ。うちの錦の御旗が。だけそれでお客様に、お客様の大事な品物を手放したくない、もらいたくないわけ。そのための仕組み作りを一生懸命しようかってね。あの、買い取って、じゃあ大半を品割り。だって、買い取りも多いわけやん、はい。買い取ったものを、ここでも売るし、業者さんにも売るし、市場にも売るよ。もちろんその部分もあるよ。業者と市場って。あ、業者っていうのは、市場っていうのはだって競りやん。ああ、競りなの、競り競り競り。プロだけが行く競り。そこと業者もそのままただ、あの、知り合いというか、いや、そういう業者がある。専門買い取り業者が。うん、で、そこも、
一番うちから高く買い取ってくれる業者をもうずっと長年の付き合いで選んで、その人と取引しよう。でも、その人が違うなと思ったら、それは変わらないかんことはあるけどね。その人は溶かして、そのか、そこの会社はその一営業前やけど、金の延べ板などまで言うのかもあるよ、それ。金はね。あと業者さんは、例えば、チケット大黒屋さんとか大黒屋さん、うち金券そんな、うちで削減売れるもんじゃないもんあるよね。たら、まとめて2、300万になったら、その大黒屋さんにも売るよ。うん。うん。だけど、要は、卸も卸という言い方になるよね、こうしたらね。うん。うん、業者やね。セリと、だけど市場と業者さんと、その普通にエンドユーザーに売る売り方として、直接の対面とネットがあるよね。ネットの場合はオークション。なぜオークションにこだわるかって言ったら、自分が買いたい値段をお客様につけてもらうっていうのはお客さんが楽しかろうと思うわけよ。私からさ、普通のただの買い物じゃなくて。これやったら、自分やったらいくらまでやったらつけるっていう、そのちょっとゲーム性があるっていうか、そのゲーム感覚を楽しんでもらいたいけ、オークションにこだわるよね。なんかアミューズメント性って絶対必要と思うじゃん、私。それでただ売り買いではなく、オークションにしようのはそういう意味。オークションになぜこだわって、ショッピングじゃなくて、アマゾンではなくて、オークションにしようのは、そのお客様が能動的に、受け身ではなく、自分の買いたい品物を自分が値段入れんしゃい。お客様が入札するっていうところに醍醐味があるじゃろうと思っちゃう。だからそこにこだわった。なんかあえてネットはオークションしかしよう。うん、分からん。それが、なんかな、自分の思いばっかりが先に出とって、お客様の日頃の世の中のあれに合ってないことならんことしないかんねと思うけどね。うん、その、なんだ、ここはその二面性があるというか、この地域の話と、その、まあ、オークションの話と。二面性があるので、そこをどう出すかね。だけどさ、そのオークションでたまたまうちの店を知ってもらって、うちに来るようになったっていう意味で、オークションが宣伝マンになってくれる時もあるよね。うん。たまたま知るきっかけになったっていうね。まあ、多少オークションの足で、ね、うん、ね。それで知ってもらう、直接じゃあ。あの、ぬんっていうこともあるし。でもマニアックな調味料うまいよ。ドラゴンクエストのなんとかなんとかなんかね。何の限定品やったとかな。なんか定価が2、30万するようなものやったっちゃう。うん。で、すごい品切れになったっちゃう。全部で5万円で買いと預かっとったと。だってもうそんなんやけど、それぐらいしかないけど、だって、10万前後ぐらいで売りよう商品だけ。やっぱ預かるって言ったら5万で預かる。と、質流れになっとっちゃう。とネットオークション出したらさ、やっぱ、うん、買いちゃっちゃうね。うん、なんかドラクエのどんな商品か忘れたけど、今回。何年前だと聞くけど。閉めようと話しかけたら、で、峰口さん、今回のドラクエのなんかあれって、あれ何やったと、あれ。ドラクエじゃないね、あれは。何やったっけ、ほら。クリスマスに間に合うごと早く送ってくれって言われた。あれ、品物何？あ、これドラゴンボール。元も違う。の何？あ、ボックスだ。テレビが全部入ってる。一番最初に出た、全部コンプリートボックスです。一箱が違います。ああ。言われても分からない。いや、でもね、まあ、ほら、店に並べとったってさ、いつお客さんが使うか分からないんだよ。だからこういうのはもうネットでやったらさ、潰れるって、もう橋が早いね。っていうので、まあ、マニアものというか。うん、好きな人はとことん好きっていうものはね、うん、ワンピースものとか、そのガンダムものとか、それこそそういうものとかもあるじゃん。ちゃんとこう、きれいにこう、おしゃれで。全世界的にはあの人、R2D2 くんじゃないけど、あの、スターウォーズものとか言ってたんだよね。買い取りスパークは、その、
こっちは。あ、それはもうネットで。大体オークションもそう。もう今ありがたいことにさ、ね、お客様は買っとんじゃんね。ただ、その手間暇考えたら、もうその価格やったら売りたいっていう。だってもうお金に換えたいわけよ、その人たちは。ね。もうこれ卒業せんでいかんけみたいな。ギターを売るのと同じやろね、もう。もうギターから卒業せないかんみたいなね。また大人になって買い直すこともあるかもしれないし。けど私も思ったよ。もう一遍空っぽにして人に貸さないかんっていう時にさ、もう思う言わさずさ、そこを空っぽにしてもらうことが目的やけんさ、もう金額うんぬんじゃないっちゃ。人に貸すっていうのも目的やけん、その住まいを空っぽにせないかん。そのベッド持って来てくれ、見てくれんじゃん。うわぁ、ベッドはちょっとダメなんですよって言う。これほとんど使ってなかったベッドなのに、ベッドダメ。そのように持ってって、みたいな感じ。もうただ同然で持っていけないんだよね。まあ、でもそれでもさ、もう空っぽにしたい目的から言ったら、もう持ってってくれるだけでありがたいみたいなね。もう引っ越し屋さん頼むよりも、取りに来てもらうだけでもありがたいみたいな状態よね。だってもうそこを処分していかないかんとか言うとね。そんな、うん、まあそこがリサイクルショップのいいところ。だけリサイクルショップの側面ももちろんあるんだけど、私はここへ来て、質屋さんの、その質屋本来の質屋業っていうのを大事にしてて、それをこう利用していただくと、お客様が大事なものを失わなくていいということを言いたいな。うん、質屋のその成り立ちみたいな、その昔からっていうのは何かありますか？あのね、昔々はお寺が質屋の機能もあったんじゃん。お寺が、要するになぜね、これだけ高、もっと高くてもっと高くて、要するに普通のところよりもこれだけ高くしとるのは、要するに質屋のこのお蔵の中には玄米が入ってたのね、昔はね。お米やん。だって農家が、年貢取り立てて、どのことだったら、なんていうかな、それをお米を担保にお金を借りる、次の作付けのために借りるとかいう時ね。だけどここは昔だったら、そういう時代取りにということで、うん、高いところにないといけないですよね。うん、昔はお寺に七屋さんの、七の機能があったんですね。その辺のそのイメージを変えるためにも、なんか、歴史から入る。うんね、700年の歴史のどの頃か一応文章には書いておくよね。うん、そういう品質を管理するっていう意味では、土蔵の、白壁の、オクラっていうのは優れとっちゃうけど、土壁やない。だけん、鉄板入れないからね、今はね。ただ、鉄板入れてしまったら、実は空気あれからって良くないよね。あ、井口さん。あ、どうもどうも、井口さん。あ、ね、今もう着きました。何が原因だったかわからないんですけど、7時半になったら着きました。はい。はい。なので、タイマーをですね、少し動かしてみました。だから多分タイマーの状態だったら、タイマーがだいぶ、遅れとったと思います。はい。すいません。無事着きました。はい。ありがとうございます。うん。あ、すいません。はい。おそらくタイマーが原因やろうと。こっちのタイマーじゃなくて、あっちの。なんか持ってきて。だけど、まあ、スマホで見ても、見やすいページから言ったら、やっぱならんね、それはね。それまた別もんやね。そうですね。でかくなるね、うん。やっぱこっちやね。だって、これだけの内容をしっかり読むって言ったら、こっちで見ないかんやろ。そうですね。スマホで見るときっていうのはさ、スマホしか持ってない子いないですか？そこを持ってたら困る。そうなんよ、そうなんよ。今パソコン持ってない人多くなるよね。私も自分のうちやったらスマホ、自分のことやったらスマホぐらいで成り立つもん。仕事やけんこんな人だけど、家で調べたらもう十分十分、もう便利これ。
ちょっとテレビで食べ物屋さんとかでも入れてさ、お気に入りとけば後からよく調べられるやない。パッと出てくるけ。あ、ホームページも今いるねってやっぱ思う。うん、あ、いやいいよいいよ。先失礼します。っていうかもう、もう大概、だってずっと同じ話堂々めくるやつね。もう解放してやらんと。一緒に、一緒に聞いたんで、ね。なんか作ってきて。もちろんもちろんもちろん。うん、あ、なので、ね、そこ、もうこれ玄関から。靴を脱いでいただいて。ていうか先に行って電気もつけた方がいいかもしれない。だけん、スタッフ全員の写真とかの、必要、表にやっぱ必要とかいうことであれば、その時に応じてちゃんと送ります。そちらの。まあ、そうですね。あと、ちょっと優先にもつけて、一遍にやるっていう。ですね。うん、うん、うん。じゃあ、よろしくお願いします。はい。お手数かけます。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。